はい、ご視聴ありがとうございます。今回はようやくこの CNC ですね、 CNC の制度のチェックをちょっとやってみたいと思います。主にバックラッシュの測定っていう感じですかね、まあ、CNC では割と重要な項目なので、まあ、こういったダイヤルゲージを使ってやっていきたいと思います。それではやってみましょう。はい、では測っていきましょう。今こういう感じですね。まあこういう感じで CNCJS 経由で動かしてるんですけど、まあ、こういう感じで操作してバックラッシュを測定したいと思います。はい、では見づらいですが、まず Y 軸ですね、 Y 軸から動かしてみようと思います。まあかなり見にくくて申し訳ないんですけど、まず1ミリここですね、ここが単位になってるんで1ミリ単位で動かします。今0にしますね。はい、これで0ですね。で1ミリ、あ、これ動かない方にいっちゃった。はい、0ですね。はい、1ミリ動かしました。ちょっと狂ってるんで、はい、これで0ですね。はい、もう一回1ミリ動かします。1ミリ動かしました。1ミリ動かしました。1ミリ動かしました。バックラッシュは Y 軸でコンマ2ぐらいかな。うん、コンマ1とかコンマ2ぐらいですかね。まあ、0ですね。0ですね。うん、これ 0.01 ミリか。なので、0.02 ミリぐらいかな。バックラッシュが Y 軸は発生しているような感じですね。続いて、今度 X 軸やってみましょう。続いて X 軸ですね。X 軸をやってみましょう。今これは0になってますね。これですね。これは0になってます。で、見えにくいんですが、1ミリですね。ここです。1ミリ単位で動かします。はい、ではやってみましょう。うん、やっぱりこっちも、うん、コンマ2ぐらいかな。こんな感じでコンマ、あ、こっちはいい時はほとんど出ないな。こんな感じですね。うん、やっぱり 0.01 とか 0.02 とかそのぐらいはバックラッシュが発生しているようですね。まあ、これが X 軸でした。まあ本来 Z 軸はほとんどバックラッシュ出にくいんでやる必要ないんですけど、一応やってみようかなと思います。
はい、Z はちょっとめんどくさいんで適当なんですけど、こんな感じですね。うん、やっぱり Z はまあゼロとは言わないんですけど、ほぼバックラッシュはないに等しいぐらいかな。まあないって言ってはいけない範囲なので、ないわけではないんですけど、まあほぼないかな。まあ結構雑な置き方してるので、まあ、そっちの方がズレになってるかもしれないですね。やっぱりコンマ01とか02とか、そんな感じですね。はい、せっかくなので切ってみたいと思います。まあ、精度をチェックするための、まあ、実験みたいなもんなんで、まあ、すごく簡単なデータですね。で、最初はまず円形の耳高度を切ってみたいと思います。大きさは3センチですね。3センチの直径3センチの円ですね。バックラッシュが少なければ、まあかなり綺麗な円になると思います。ではやってみましょう。これ切り出してる相手がですね、MDF なので比較的送りは深いですね。まあそれでも相手が MDF だったら余裕な感じですね。まあここからはラズベリーパイの方で、まあ、自動でまあレックしてるタイムラプスを使います。これ失敗しましたね。まあこうなるかななんてちょっと予想してたんですけど、この高さだとどうやら最後まで届かなかったようなので、高さを変えて再チャレンジです。はい、先ほどは失敗してしまったので、もう一回再チャレンジしたいと思います。はい、終わりました。これですね。では見てみましょう。どれかな。はい、タブをつけてたので、こんな感じですね。タブを取って終わりです。はい、こんな感じでできました。こんな感じですね。結構綺麗な感じの線になってるような気はしますね。ちょっと測ってみましょう。こんな感じですね。3には届いてないんですよね。29.6とかかな。まあ、ただこういうふうに回してみると分かるんですけど、
こんな感じでですね、あんまりその寸法のずれは感じにくいですね。こう回してこう抵抗のあったりするところとか、逆にスカスカになってしまっているところっていうのも、少ないかな。ここら辺ちょっと緩いな。こんな感じですね。こんな感じで割と綺麗な円になってるんじゃないかなと思います。超高性能 CNC ではないので、完全な正円とはさすがに言えないんですが、これ何の調整もせずにここまで来てしまっているので、それは大したもんだなっていう感じですね。普通もっと調整しながら精度を上げていくもののような気がするんですよね。私別のやつはかなり調整を繰り返してたので、それがこうも、ただ組んだだけでここまでしっかり綺麗に出てしまうというのは、機械いじりがあんまり得意じゃない方にとってはめちゃくちゃいいマシンかもしれないですね。ただ機械いじりが得意じゃない人がこれを買うのかっていう謎はありますけど。じゃあ続いて今度四角をやってみようかなと思います。次の四角の切り込みですね。四角の切り込みをスタートさせます。今回も3センチ角の四角ですね。切り込みの深さは 0.5 ミリで設定して今掘っている感じになってますね。アルミだとさすがにこんなに深くは切り込めないはずなんですけど、MDF なら全然余裕っていう感じですね。多分1ミリぐらい切り込んじゃってもいけるかなっていう感じはしますね。完成しました。これですね。実はちょっと深さの設定を間違っちゃったんで、途中チューブラリンで少し削られてしまった感はあるかもしれないですね。こんな感じですね。こんな感じですね。では測ってみましょう。こんな感じです。やはり若干ちっちゃく出てますね。29.8くらいかな。29.8ぐらいですね。若干小さく出ちゃうんだな。ここまで綺麗に出てるので、現時点では及第点かなというのが個人的な印象です。ではちょっと片付けて、最後にちょっとまとめのお話でもしてみようと思います。では感想ですね。今回は、これの精度のチェックということで、いろいろやってみたような感じですね。結構雑なチェックではあるので、すごい参考にできるかっていうと、そういうわけでもないと思うんですけど、雑にやってもこのぐらいの精度は出てますよというぐらいのものにはなっているかなと思います。実際にこう MDF を切ってみた感じ、やっぱ若干なんていうんですかね、もうあとコンマ1ミリぐらいは精度出てほしいなっていうのが正直なところではあるんですけど、何の
これ本当に何の微調整もせずに、まあ、ここまで来てるので、まあ、その点に関してもかなりいいのではないかなと思います。まあ、今回はそんな感じですね。まあ、次回また別なことをやろうと思っています。途中挟んでいるタイムラプスなんかは、まあ、このラズベリーパイ使って自動で撮影してるんですけど、まあ、そういう何て言うんですかね、プログラミング的なものなんかも、まあ、今後紹介できればいいかなと思ってます。はい、今回は以上です。ありがとうございます。これ最後にちょっとおまけの動画なんですけど、全部終わった後に、まあ、片付けしてちょっとノギスを変えて測ってみようかなと思ったら精度出てましたね。ノギスがこう、私いくつかノギス持ってるんですけど、片方のノギスの精度がもうダメだったんですね。こっちのノギスで測ると、わかりますかね、ちゃんと3センチですね。はい、こっちも3センチですね。そしてこれもちゃんと3センチですね。こんな感じでちゃんと3センチで出ています。うん、結構すごいですね。はい、そんな感じでした。